うわあ、素晴らしい。合宿の時も頼んますぜ、それ。毎日西ガチャ第5レース。今日は昨日のエルコンドルパサーの衣装違い、ウマネストのエルモンクパサー。グラマスシナリオは VR を用いてトレーニングするシナリオですけれども、ウマ娘で初めて VR が登場したのが、このエルモンクパサーとヒーラーグラスが出たウマネストでしたね。覚えてますでしょうか。サポカトスキルは右の通り、エルモンクはね、マイルの差しに特化したキャラで、強みは、登り竜と豪脚という強強スキルを自前で持っているところです。で、固有スキル自体も加速になっているので、はい、爆発的な加速によって後方からの豪快なまくりがしやすいのもいいですね。で、育成の方なんですけれども、今回は下振れましたね。はい、まず三女神とのお出かけイベントがジュニア級の時に起きなかったことと、例によってサポートメンバーの仲良しタイミングがなかなか噛み合わなかったことですね。因子は上振れてほしいんですけれども、一体どうなるでしょうか。早速見ていきましょう。まあでもね、ステータスはそんなに悪くないのよね。うん、下振れたって感じてもあそこまで伸びてるから、やっぱインフレと強強サポカの暴力って恐ろしいですね。さあ評価の方はまあさすがに UG かな、 UG7 とか5か5ぐらいか。そっかそっか。さあインシャーどうでしょうか。お、スタミナ長距離、あ、長距離来たか。おお、あ、グラマスが、グラマス因子出やすいですね。ありがてえ。なるほど、長距離か。スタミナ長距離、あー、でも悪くねえな。根性先行、こっちはダメだな。いやー、白入れ替えてえなー。こっちの白とここの白の入れ替えてー。まあ、今回残念でしたな。はい。それでは、また明日。